危険レベル4、退避してください。渡航はやめてください。退避勧告。これぐらいの札束が必要なんですよ。こんにちは、すみやきです。今回は行ってはいけない未承認国家ソマリランドに潜入してスパイ容疑をかけられた話をします。この動画を見てソマリランド行ってみたいって思っても行かないようにしてください。皆さん、ソマリランドって知ってますか？ソマリアはアフリカの東の北の方にある国で、ソマリア沖に海賊が、そんなニュースを聞いたことがある方もいると思うんですが、現代においても海賊が出没しているという信じられない国で、冗談抜きで拉致や命の危険性がある国なんです。外務省の安全マップを見ると危険レベル4です。4というのは退避してください、渡航はやめてください、退避勧告というのが危険レベル4なんですね。要するに行ってはいけない国、それがソマリアなんです。このソマリアという国は1980年代から戦争をずっとしてまして、ソマリア人に戦争をずっとしていて大変じゃないかということを聞いたんですが、生まれた頃からずっと戦争しているのでもう慣れましたという回答が返ってきました。それぐらい我々の常識を逸脱した国、それがソマリアなんですね。そしてそのソマリアの中にソマリランドというところがあります。このソマリランドはですね、1991年にソマリアからの分離独立宣言をしたんですね。なので独立国家としての機能はしているんですが、ソマリアはそのことを認めておらず、国際的にも国家として承認はされてない国、それがソマリランドなんです。こちらの外務省の危険マップを見てください。相当真っ赤ですね。この真っ赤なのが危険レベル4ソマリアです。この上の方のこの地域がソマリランドになります。今回は私がそのソマリランドに潜入した時の話をします。このチャンネルでは私が実際に体験したことをベースに海外のことや旅のことをお話ししています。これからもいろいろ面白い話、役立つ情報を配信していくので、ぜひチャンネル登録お願いします。私がソマリランドに潜入したのはアラビア半島。このアラビア半島にイエメンという国があります。イエメンの南の方にモカという港町があるんですね。このモカからソマリランドに貨物船で渡りました。私自身はですね、当初ソマリランドに行くつもりはなかったんです。私はアフリカにイエメンから船で渡ろうと思っていて、それでモカに行ってジブチに行く貨物船を探してたんです。ジブチはソマリアとは違って安全な国なので、そこに行きたいと思ってました。3日待ち、5日待ち、1台の貨物船がやってきました。しかしその貨物船はイラクのバグダッド行きだったんですね。さすがにバグダッドは危ないと思って、私はその貨物船はパスしました。パスしてなかったら多分私は今ここにいなかったと思います。そしてジブチ行きの貨物船を待ってたんですが、待てども待てども貨物船は現れず、モカの港には宿がないので、モカにあるお茶屋さん、喫茶店のようなところで寝泊まりさせてもらってたんですが、1週間一度もシャワーを浴びることができてなかったんです。そこでやっとやってきた船がソマリランド行きだったんです。私はもうジブチ行きを諦め、そのソマリランド行きの貨物船の船長と交渉をして、ソマリランドに私が行くことの了承を得ました。イエメンを出国して貨物船に乗ってアラビア半島からアフリカに渡る、もはや冒険ですよね。私自身の気分はファイナルファンタジーの主人公の気分です。そして海を渡ってアフリカを目指したんですが、幸いなことに海賊は現れず、順調に航海していきました。そしてあの日の光景を私は今も忘れないんですが、船の甲板で寝てたら鳥の声が聞こえたんです。目を開けると真っ暗だった夜から空がだんだんと白み始め、船の甲板の上空を舞う数羽の鳥を見たんです。その時に私は思いました。陸が近い。鳥が飛んでるということは陸からやってきている鳥に違いない。私はそう思ったんですね。そしてだんだんと夜が明けて真っ青な空が広がり始めた頃に、それまで360度水平線で海しか見えなかったのに、船が進む進路の先に大陸が見え始めたんです。それが私が初めて見たアフリカでした。朝焼けに照らされるアフリカ大陸を、その時の感動は忘れられません。
船の端っこに立ってずっとアフリカ大陸を眺めてました。これから私が上陸するであろう大陸、アフリカ大陸。だんだんと大陸は大きくなってきて、その全容を私の前にあらわにしだしました。私の心は躍り、胸は高鳴りました。そして数時間後、船はアフリカ大陸に着岸。私はとうとうアフリカの大地を踏む、その権利を得たんです。しかしそこで問題が起こりました。私はソマリアに到着したら、ソマリアのどこかでビザが取れるだろうと安易に思ってたんですが、船員たちが上陸することは許可が出たんですが、私の許可が下りませんでした。私はソマリランドへの入国を拒否されたんです。船から降りればもはやアフリカ大陸なのにもかかわらず、船から降りることを許されずに海の上で待つことになりました。イエメンを出国したので、イエメンに入るビザももうない。そしてソマリランドに入国するビザもない。どちらも入国ができなくなって、今いるのは海の上。トム・ハンクスのターミナルという映画があったと思いますが、あれはどこにも行くことができずに生活をしてたのが飛行場だったと思いますが、私はそれが海の上になってしまったんです。そこからどこへも行くことができなくなってしまったんです。それから1日経ち、2日経ち、3日経ち、その時に貨物船の船長が驚いた顔で私のところにやってきたんです。住明、すごいやつがやってきた。ソマリランドの外務省のトップがやってきたぞって言われたんです。私に会うためにソマリランドの首都、多分100キロ以上は離れてると思いますが、そこからわざわざ外務省のトップがやってきたんです。そして船の中に入ってきました。そこで私は面接をすることになりました。まずはお前は何者だということから始まって、なんでソマリランドにやってきたのか、2、30分話し合いをしました。2、30分の会話の後にその外務省のトップが言った言葉は、日本人がなんで船でわざわざソマリランドにやってくるんだ、スパイかと思ったぞ、お前はスパイじゃないんだなって言われました。要するに私はソマリランド政府からスパイ容疑をかけられてたんです。スパイかどうかを確認するために外務省のトップが直々にやってきたんです。その外務省の人から笑みがこぼれて、 OK 分かった、ウェルカムトゥソマリランド、ソマリランドへようこそと言われて、パスポートにソマリランドのビザを押してもらいました。私はソマリランドへ入国できる権利を得たんです。外務省のトップは去る前に一言私に言いました。お前のことは信用した。しかし一つだけ約束してほしい。お前の見張り役として一人の兵士をつける。それだけは我慢してくれと言われました。そして船を降りソマリランドへ入国した私は、街を歩く時もライフルを持った一人の兵士が絶えず私の後ろからついてくる。ご飯を食べている時もその兵士は食事もせずに退屈そうに私の方をじっと眺めながら待機してました。もし私に妙な素振りがあったら私を連行するように、そういった命を受けてたんだと思います。その監視が一日中続くので嫌になった私は、一度その兵士が目を離した隙に路地に逃げ込んでその兵士を巻いてみました。しかし一人で行動して5分か10分ぐらい経った時にですね、プップーっとクラクションの音が鳴ったんですね。なんだろうと思うとパトカーがやってくるんですね。そのパトカーの助手席を見ると、私にずっとついてきていた兵士が乗ってました。そしてその兵士は私の顔を見てニヤッと笑って、俺の勝ちだな、そんなドヤ顔をされて、そしてまたずっと私の後ろをついてくることになりました。そのような一人のライフルを持った兵士と一人のよくわからない日本人の旅人、そんな珍道中となったわけなんですが、幸い兵士がついていてくれるということもあり、危険な目に遭うことはありませんでした。しかしやはりソマリランドの人々たちの心はいろんなことがあって疲れているなということは感じました。例えばなんですが、道を歩いていると喧嘩を売られそうになることも何度もありました。お前はそんなに長い髪を持っていて男なのか女なのかどっちだと喧嘩を売ってくるような感じで挑発的な態度で言われたりしました。またジャッキー・チェン攻撃もすごかったです。道を歩いているといろんなところからジャッキー・チェンジャッキー・チェンと呼ばれます。あとはお前はなんでこんなひどい国にやってきたんだ、何が目的なんだ
と町の住人から言われることも何度かありました。そのひどいという時の表現はテリブルという英語を使ってたんですが、そして夜道を歩いていると闇の中から石が飛んでくることもよくありました。アフリカの人たちは夜目が利くので、夜の暗い中でも私より物が見えてるんですね。私をめがけて多分これぐらいの大きさの石が多かったと思うんですが、石を何度も投げられました。そのように町自体はちょっとすさんでるなというような、そういうものを感じました。あとソマリランドはソマリアとはまた違うソマリランドシリングというお金を持っているんですね。ソマリランドシリングはソマリランドでしか使うことができません。ということはアメリカドルに対してソマリランドの価値は落ちてしまうんですね。どういうことかというと、アメリカドルはソマリランド以外でも、もちろんソマリアでもケニアに行ってもタンザニアに行っても日本に行ってもアメリカに行っても使えます。しかしソマリランドシリングはソマリランドでしか使えない。だったら人々はソマリランドシリングよりアメリカドルが欲しくなります。なのでこの通貨の均衡が大幅に崩れてしまうんですね。ということはどうなるかというと、このソマリランドシリングの価値がどんどん落ちていくんです。これがインフレという現象を引き起こします。例えばソマリランドで夜ご飯を食べるじゃないですか。日本円で言うと440円とかそれぐらいの夜ご飯もソマリランドシリングで払おうとするとこれぐらいの札束が必要なんですよ。でそれを一枚一枚一生懸命数えなければいけないという、食事をするだけでもご飯を食べている時間と同じぐらい代金のお金を勘定する時間にかかってしまうというような、そういうような状況が起こってました。あとはもう一つソマリランドで良かったのは星空です。星空は相当綺麗でした。なぜかというとソマリランド自体経済がそんなにうまく回ってないので電気の供給が不足してるんですね。ということは街自体がそんなに明るくないんです。そして街も小さく、街から少し離れるともはや林や森、野生動物たちが生活しているエリアに入るんですね。そんなところだからこそ夜空を眺めると本当に満天の星空なんですね。これは人生で今まで見たことがないぐらいの星空が広がってました。星同士に隙間がちょっとでもあるとどうにかして星たちが隙間を埋め尽くそうとしているような、そんな感じの星空でした。空一面が星で埋まっている大パノラマが広がってました。あとはですね、大きなこれくらいの岩を持ってくる人たちがいるんですね。でその人たちは私にその岩を売ろうとするんですよ。私にダイヤモンドダイヤモンドって言いながらその岩を私に売ろうとするんですね。どう見ても何の変哲もない岩なんですよね。ただ多分なんですけど、彼らがそうやって言っているということはあそこの辺りはダイヤモンドが採掘されるんだと思うんですね。なのでこの岩の中にダイヤモンドがあるからそれを買わないかと言ってきていたんですよね。その岩にダイヤモンドがあるかわからないし、そんなにダイヤモンドに興味はないので買わなかったんですが、その時に売りに来た人に私は聞いたんですよね。そんなにダイヤモンドってあるんですかって。 Around here many diamond? みたいな感じで聞いたんですよ。そしたらその岩を持ってきた人はすごいテンション高く Yes! Too much diamond! って言うんですよね。英語の too much ってどちらかというとありすぎて困るっていうような意味だと思うんですよね。なので私はもう一回聞き返してmany diamond ですかって聞くと Yes! Too much! って言ってくるんですよね。too much を連呼していて、いやそれ too much じゃなくてメニーダイヤモンドじゃないかな、そんなにダイヤモンドあって困ってるのかなってちょっと突っ込みたくなったんですが、もしかするとそこの辺りに行くとダイヤモンドが手に入るのかもしれないです。と言ってもソマリランドに行くことはお勧めしないですが、そのようないい体験もあったんですが、やはり危険レベル4の地域なので危険レベル4になるにはそれなりの理由があるんだなと思いました。皆さんはこの話を聞いてもソマリランドの話はするだけでいかないようにしてください。今回は私が実際に未承認国家ソマリランドに潜入した時の話をさせてもらいました。他にもいろいろな国に行っているのでその話もまたしていこうと思います。こんな話が聞きたいとかそういったご要望があったらぜひコメント欄に書いてください。いつもこの動画を聞いていただいてありがとうございます。いいねがあったら嬉しいので、ぜひよかったらしょうがねえなぐらいな感じで画面を閉じる前にいいねをポチッと押していただければ嬉しいです。
あとは Twitter もやってますし、スタンド FM でもいろいろ話をしています。こちらも良ければフォローお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。